モビルスーツの修理終わったぜ。なんとか次の任務に間に合ったな。各部正常。これより任務遂行のためターゲットポイントに向かう。ご心中お察しいたします。ドーリアン外務次官とその娘さんが誘拐されたと聞いておりますが。テロリストの捜査があります。くそ、本当に申し訳ありませんでした。何を。ヒーローに会いたい。ヒーローじゃと。今だ。あなたがヒーロー君を地球に送り込んだのですね。その通りじゃ。あいつはわしらの代弁者じゃ。代弁者。そんな。人を殺すことが平和につながるはずはありませんわ。戦争など誰も望むはずがないと。ではヒーロー君に狙わせているのは。オズ全部。なぜ彼にそこまでさせなければいけないのですか。仕方あるまい。どうやら狙いは一緒だったようだな。やっぱりお前とは決着をつけなきゃならないみたいだな。ただいま帰りました。リリーナ。お父様は最後に何か話されましたか。あなたはお母様です。ずっとお母様でいてください。あら、リリーナ様だわ。お父様がコロニーでテロに遭われたって本当。ありがとう皆様。でもいつまでも悲しんではいられません。今日また戦いに行くの。ドクター・ジェイに会ったわ。せっかくの学園祭ですもの。あなたも楽しんでいって。この霧だ、仕方ないさ。すぐにモビルスーツを格納庫に移動させるぞ。了解。あいつは何をやってるんだ。もう出番だぞ。お客さんが待ってるわ。うん、分かったよ。私の腕を信じて。この子怖いってことを知らないの。そんな馬鹿な。野生の獣みたいな目をして。本当にそのライオンと同じなのね。トロは今日はごめんなさい。さっきも言った、それが仕事だ。見て、リリーナ様が。ヒーロー、私は知りすぎたわ。やっぱり殺されるのね。あ、なんだ。そう器用な、レディ。こんなところに敵機がいるんだ。来ます。こんなところに現れるとは。うめえ、仕事の後の酒はまた格別だな。その通り。コロニーじゃ月がはっきり見えすぎてまるで墓場みたいだった。どうしてるかなあいつ。装備が重すぎるんだ。
丈夫。さあ早く。はい。何をしてるんだ、俺は。何？ガンダムがドリアンの娘をかばっているだと？なんでなんだ！レディオン、作戦は中止だ。速やかに帰還したまえ。我々のミスではない。戻ってきたまえ。ヒーロー、ヒーローなのでしょ？返事をして。ヒーロー！オズの上層部すべてがニューエドワーズ基地に集まるという情報頻度を。ゼクスはナイロビか。少々もったいない使い方ではないのか。これで人々は迷うことなく歴史に身を委ねられる。サンフランシスコスターリーホテル、部屋を予約したいんですが。あれを？どうやら目的地は一緒だね。俺は一人でやる。ドキクスだ！デュオ、今度の仕事は絶対にヘマしたくないからな。さて、派手な一戦になりそうだな。オズという組織の頭を叩き潰すんだ。そうすれば宇宙に帰れる。ケース、敵中です。この基地が攻撃を受けています。なんだと？役者は揃った。我々も幕を上げるとしよう。パイロットに呼びかけろ。我々はコロニーとの和平を望んでいるのだと。ならば我々の高速シャトルをお使いください。緊急発進が可能です。シャトルは B12 発着場です。 F7 発着場に私の専用シャトルがあります。出せるだけのモビルスーツは出せ。敵はたかが2体だぞ。死ね。スペシャルズの若造の者に何ができる。無益な抵抗はやめたまえ諸君。我々は一人でも多くの同志を必要としている。我ながらよくやるな。くそ、うじゃうじゃ出てくんぜ。密集などしているからだ。オズの新兵器なのか。だが、あの機体僕たちとそっくりじゃないか。まさかあれも。元帥。な、何？分かっているのか。貴様たちはまんまとオズの罠に乗せられたのだ。全てはオズの企みだった。踊らされたのだ。トレーズ・クシュリナーダの手の中で。俺は遊ばれたっていうのか。我々はもともと隙をつくのが作戦だったはずです。今となっては敵の方が有利です。何やってんだよ。
ちを抹殺するためにその基地ごと吹き飛ばそうとしているの。確認しました。早いとこ逃げ出そうぜ。爆発まであと10分もない。ヒーローさんよ、頼んだぜ。成功の確率 10% でも。惨めな仕事だ。申し訳ありません。ガンダムの処理を失敗しました。ガンダムに起爆装置を解除され爆破は阻止されました。ガンダムに助けられた君はもう少しオズを学んでくれたまえ。オズを学ぶ。オズを学べ。私はトレイズ様のことを理解していないということか。ニューエドワーズです。バカ者、それは敵だ。ガンダムが現れました。何？艦長か。リオで応戦。リオ20機破壊。何をやっている。海中に落とせ。キャンサーで仕留めろ。はずだ。海へ落とせ。いちいち経過報告など聞かせなくてよい。用意できたか。はっ。いい気になるな、ガンダム。これ以上先に行かせはしない。はっ。ドレーズ様。俺の名はウーフェイ。殺せ。くそ。トレイズ様、なぜあの者を逃がすのですか。ヤツはモビルスーツのパイロットだ。あの男、成功したのか。おい、ライトニングバロンのおかげで美しい街並みは戦火にまみれることもありませんでした。オズは支配が目的ではない。今は連合勢力から各国家を解放するのが目的だ。ビクトリア基地からのモビルスーツ輸送機到着します。来た。おっと、待っていたぞ。ゼクス得意。お待ちかねのトールギスは相当な暴れ馬ですよ。トールギスは他の者に扱える機体ではありません。ゼクス特異以外には。オットー特異を医務室へ。はっ。連合からの解放だ。この任務に不服はないな。了解。サンクキングダム、ゼクスのふるさと。そう。転校しながら移動するってのはいい考えだよな。お前も普通の学生生活満喫しろよ。俺を巻き込むな。それおい、あれ、自分を殺したがってるやつに会いたいなんて変わったお嬢さんだ。で、どうでした。僕も含めて5機だ。多分前機とも名前はガンダムだよ。前宇宙の心が。よし、俺の方が先だったな。任務完了。ヒーロー。おはよう、お嬢さん。あなたと同じくらい強くなれそうなの。モビルスーツ大型輸送機さん、護衛機7接近します。敵はオズの部隊です。
全機発進しました。しかしサンクキングダムを前にして無様な戦いはできんのだ。出力を上げれば敵を振り切れる。M4? 本部データにない装備だ。全機退避。輸送機を下ろしたところまで後退する。はっ。ん？ここまでか。あのトールギスを甘く見ていたよ。乗り手のことなど完璧に無視している。私は臆病になった。あのモビルスーツの性能を発揮させようとすればするほど乗り手の潔さ。死んでも勝利せよということだ。私が行きます。あなたはここで待っていてください。そうはいかない。前に話した通り、全てのモビルスーツの原型となったトールギスの無謀な設計は明日夕刻に出撃する。は、了解しました。何があった？トールギスが発進しました。何？やめろ、死ぬぞ。ゼクス得意のためならそれでも構いません。おっと、何を言っている。引き返せ。おっと、邪魔をするならそんなに長くは持たないからな。ゼクスをバンザお許しください。父上、そんな私がピースクラフト王家を継ぐわけにはいかない。私はそのために戦います。不敵の息子を、お許しください。トレーズ様がなぜ部下に礼を言わねばならん。またそれを抜け抜けと受けるやつもいるとは。ああ、ゼクスにはもう少し話がある。すぐに向かわせるよ。は、では今しばらく閣下の下で働かせていただこうと思っています。ならば君の好きにしたまえ。恐れ入ります。律儀な男だよ君は。だからこそ私も信頼が置けるというものだ。シベリアまでオズの勢力地を経由していけるか。これならばガンダムも手出しはできんだ。奴らの正しい叩き方を示そうと思っているのだが、太平洋上に降下したこの機体を今後ガンダム01と呼ぶ。次に02だ。02は隠密性が高く接近戦を得意とする機体だ。04も接近戦タイプだが02より汎用性は上であろう。さてゼクス特佐には01迎撃にトールギスのみで当たってもらおうと思っているのだが、私の補佐だ。何か不服があるか。いえ、負ければ作戦全てがゼクスのミスか。ノイ、ちょうどいい。では行動開始。飛行コース並びに地上鉄道コース、どちらも地上ルート A ポイント 9.0 キロ手前、ガンダム04捕捉しました。よし、データ照合。最強の敵として認め合い戦う。プロトタイプリーオン、オズが完成させていたのか。これほどの威力がガンダムにあるとはな。ガンダム各機のパイロットに次ぐ。我々はコロニーをミサイルによって攻撃する用意がある。パイロットは今すぐ降伏し、我々にガンダムを引き渡すのだ。
さ。バカな真似はよすんだ。何がバカな真似だ。理解していないのはゼクス、お前だ。いいえ、あなたです、レディアントクさん。何が反乱だ。そのようなものを今私が一掃してくれる。よってここに降伏を宣言する。よし、降伏を認める。降伏はする。しかしガンダムは渡せん。繰り返す。あのパイロットはここまでやれるのか。コロニーと引き換えに自爆だと。聞こえているか。ここは一度引くしかない。これ以上は戦えない。ガンダム各機、放線ポイントから遠ざかっていきます。こう警戒が厳しくちゃ動きが取れない。少し大きな砂嵐が来ます。その時この砂漠を渡ります。集められるだけ集めましたが、肝心な部分はほとんど破壊されています。だろうな。このガンダムをレイクビクトリア基地に運び入れても構わないか。そういう感じがしないのだ。確かにあの爆発で生きているわけはないが。砂嵐で何も見えやしね。こんなところに何があるの。地下基地か。我々に力があればオズにもう少しダメージが与えられたのですが。いまいましオズめ。さあこちらへ。タタル様、我々はモビルスーツの整備をしますから。自己紹介もしていませんでした。僕はカトル・ラバーバ・ウィーナーです。ウィーナー、今感動同然で飛び出してきています。へえ、いろいろあるんだな。あれ、どうも。失礼ですが、招待状をお持ちですか。いいえ。リリーナ、もう来ていたのか。これはウェリッチ公爵様。失礼。あの、なあに気にすることはない。ご迷惑でなければ私と踊っていただけませんか。迷惑だなんてとんでもございません。やはりピースクラフトの面影がある。ピースクラフトをご存知なのですか。13年前、王家が滅びるまでは。どうしてピースクラフト家は滅んだのですか。何がオズだ。オズ、ウェリッチ公爵はどこにおられる。バラはリリーナのように優しいものに合う花だ。リリーナ通りよ。なぜここに。お父様の仇。貴様ら、みんなあの子のファンでな。オズ、異常ないか。はい。分かった、行くよ。押すなって。いろいろ話したいことがある。カトル、いいか。はい。俺はコロニーから来た。僕もです。これは報復だ。それが任務で俺は戦ってきた。同じです。オズに支配されるぐらいなら死んだ方がマシ。そのつもりで戦ってきた。僕は、いや、俺はもう少し頭の柔らかいやつかと思ってた。隊長。ん？すぐ司令室で。これは何かのお祭りですか。この辺りに反抗する中東軍が潜伏しているとの情報があり。よし、オズは引き上げた。あの物を調べろ。オズの奴らしらばっくれてこの町に爆弾20箱置いていきやがった。え？ご丁寧に深夜12時にセットされている。夜の砂漠戦がお望みらしい。俺たちが追われてるんだ。攻撃方法が周到です。ガンダムはオズを倒すためにこの地球に現れた勇者だ。分かったか、野郎ども。北ゲートのアブドルと落ち合ってください。ごめんよ、世話になるだけで何もできなくて。いつの日か必ず戦える時を迎えてみせる。カトル様の輸送機の進路を確保しろ。
まぐわなく隊は全面に集結、弾幕を絶やすな。